なたの天使、戻ってこられたんだ。クラウスが柱のスピーカーを修理したついでに、この子を抱っこして連れて帰ってきてくれたの。あの人が猫を抱っこするなんて。でも無事でよかった。ありがとう、猫。ほら、あなたもエコお姉ちゃんにありがとう、しにゃきゃ。もう勝手に走り回って、ママを心配させちゃダメよ。わかった？天使だって言ってなかった？まるで子供相手に話してるみたいだけど。今は私の子供なの。そうなんだ。異教人がまた現れたらしいわよ。知ってる？そうなの？私も聞いたわ。みんな何話してるの？エコーじゃないか。いやー、また異教人を見たとか言ってる人がいてね。あの人たち、また現れたの？あの人たちを怖がる必要はないって駅長さんは言ってたけど、でもやっぱり。エコー、あいつらに会ったらすぐ逃げるのよ。目を合わせちゃダメ。わかったね。うん、わかった。まだいけないのか。一杯コーヒーでも飲んで休憩しようと思ってたのよ。コーヒーってそんなに美味しいの？小娘にコーヒーのうまさが分かってたまるか。なんだその目は。この雨の壁がある限り誰もコーヒーは飲めないんだぞ。